ここでジャンルを置きまして、続々と周回を重ねていきます、なお先ほど最終周回に入っていたのは、フィッツブルーンの黒川隆之、こちらラップやブリッツェン郡司正樹が現在第3位、21分25秒41。そして第4位がエスペランススタージュウェーブアン山口西川正宏、タイムが21分32秒05。そして第5位、タイムが15分57秒09、まあ、ペースの方は7分53秒95ということで、若干ペースが落ちたんじゃないかなというふうに思ったりするんですけどもね、どうでしょうか。さあ、一体この B1 トップキャノンデールチャンピオンシステムの岡敦史が出したトータルタイム21分20秒75、そして第2位が島田レーシングの安井雅彦という形になりますね。そして宇都宮ブリッツェンの郡司正樹、このような結果になります。先ほど通ったのは85番、稲雨信濃山形岩月信夫、ラップタイムは7分36秒98をマーク、7分19秒40、7分19秒40となります。1周回完了時点でのタイムです。先ほどはピッツグルーンの柴田明宏選手がスタートしていった状態になりましたね。そして続いて14時13分30秒からスタート予定になっておりますのは鳴島フレンドレーシング、3周回を完了してフィニッシュ、タイムは23分41秒24をマークで現在暫定9位。1周回を完了しているエルドラードの佐藤秀俊なんですが、こちらは7分33秒91が1周回を完了し、21分ジャストからスタートしていくのは、プジョーニールプライドラカスプロ、菅陽介、さあ菅が間もなくですね、スタートしていく時間が2時21分0秒秒になります。さあこのコントロールラインを通過していきます。ジャンを鳴らされながらプレイ、このタイムトライアルチャンピオンシップでは第6位入賞となっていましたね。そんな吉田隼人に代わりまして、青柳がスタートを先ほどした状態になりますね。ゼッケンナンバー85番の稲雨信濃山形岩月信夫、トータルタイムは23分10秒31。